ストライクショット、こんにちは、エクスラグの中のさらばちゃん、どこね、トリエクスです。めっちゃ売れてたでは今日はこちら、久しぶり、はい、お便り前いつやったんだろう、年明けぐらい、年明けぐらい、今回も私ベイビーカワケが皆さんのお便りを読み上げていきたいと思いますので、お願いしますよ。皆さん質問に答えてください。占いの館さんからの質問です。はい、モンストの女の子キャラでは誰が好きですかという質問です。はい、ケイクさん、中心かジャンヌダルク、あめっちゃ可愛くなった、一番最近のめっちゃ、あれめっちゃいいよね、デザイン綺麗ですね、なんか今までモンストのキャラクター全部可愛い、全部好き、うんうん、だから割と平等みたいな感じだったんですけど、うんうん、ちょっと飛び抜けてピカイチなんですね、半端な、超好きです、ダントツなんですね、まあ、私、あんこちゃん最近だったから、あ確かに、じゃあ、あんこちゃんに栄養の書つけてください、怖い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 、急に怖い、なんか私、ミカエルとか、あー、かわいいですね、持ってるものとか全部かわいい、うんうんうん、確かにね、確かに、かわいいですね。ティラミスさんからの質問です。お、食べたい、はじめまして、はじめまして、いつも動画拝見させていただいております、ありがとうございます。この度結婚式を挙げることになりまして、おおすごい、おめでとう、いいね、その際夫婦揃ってモンスト大好きなので、絶対に披露宴のどこかでモンストの曲を流したいと話題になっております。うわはい、ということでメインテーマはケーキカット直後に使いたいと考えたのですが、他にこの場面ではこの曲とかありましたらお聞きしたいです、よろしくお願いしますとのことですが、もう決まりました、登場シーン、登場シーンのテーマ、新郎新婦のご入場です。うわっで、バンってやるわけ、バンってやるわけですね、多分で、こうやってやばいよ、ドレスもね、モンストのドレスとか、テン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 、やっぱ輝かしい曲だとやっぱ野幕への曲とかなのかな、ザッザッザッみたいな感じ、進むときですね、そうそうそう、次のテーブルに行くザッザッザッ完全に倒してるじゃないですか。続いてズッキーさんからの質問です。ズッキー、はい、うん、僕の彼女がよくビューティーカメラで撮影しているのですが、うん、中の人たちのも見てみたいです。ぜひ撮影してみてくださいとのことです。ビューティーカメラって超可愛くなるやつ。あのめっちゃ漏れるやつだよね。漏れるやつですね。やってみる。漏るっていうかなんかもう別人。別人になりますね。なんか寄り目になったりしますね最近の。あ、そうなのかな。寄り目のもあるんですよ。早速ちょっとやってみよう、じゃあ、あ、これでいけんの、映ってるのかな、映ってますよ、いきます、はい、チーズで、これが誰誰やばいやばいやばい、可愛いんすかこれが、これかわいい、どっちここによって変えれるのかな、可愛いこれ、ちょっと可愛いのにしてください、いやーだ無理無理キモい付き合いたくないわ、アップレベル変えれるらしいよ、無理、人形みたい、これリエックスさん、あ、これ結構可愛いんじゃない、なんで私ばっかり、なんかリエックス外人さんみたいなのね、なんか外人さんみたいですね、てか顔が白い真っ白もともとじゃんなんか顔伸びた、顔伸びた、え、でもこれが普通か、これちょっとなんか怖いですよ。え？目ん玉がもうなんか。あれ？サナチェル？サナチェル？え？サナチェルは？サナチェル？それサナチェル？サナチェル。サナチェル？パナチェル？もうなんかうちはあんまどれも変わらんねんから気のせいか。あ、いろいろできるんだ。これは？スイーツか？あ、スイーツか。デビル。ダベル？でも基本顔は変わんないんですね。いやー怖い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 、でもリエクス結構顕著に変わるね、ですね、なんで私ばっか変わるの、一番顕著に変わりますね、やだー、角の位置おかしない、うん、もっと可愛く撮るのないんすなんか他にあんのかな、なんかどれがいい、どれみたい、あ、ちょっとバラ加えたいっす、バラ加えよう、あー、え、これの場合だ、もうちょっとイケメン顔で撮りたいよね、あ、そうそう、イケメン顔になりましょう、やる、やってみましょう、ちょっとどうさっきより全然可愛くない、さっきより全然なんかさっきより可愛い、あ、なんかそれっぽいね、なんか印象変わりますね、どこバラのやつ、どこバラ、どこ行った、バラどこ、
あ、いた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 。おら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 。いけるよ。いやいけるよ。やばいこれ。いけるよ。これやばいんだけど。ちょっとそのポジションうまい。どう？かわいい？誰が一番かわいかった？誰が一番かわいかった？誰がいい？だから誰が一番とか言うのやめましょう。最下位が決まる。なんで川家さんって私のことが一番かわいくじゃないの？なんでなの？なんで？顔関係なくない？うちの性格が嫌なんでしょ？なになに、これどういう回？次の質問言っていいですかね。SS さん、ヨミデラックスさん、ヨミデラックス、ニコロンさんなど多数の方から質問です。X ラッグの中の人に就職するにはどうしたらいいですかっていう質問です。あ、スタジオに入って一緒に働くってことね。ですね。とか今そうちょうど春だからってことかな。そうですね、春といえば新しい環境が始まるということが多いので、就活とかもありそうだもんね。そうですね。まあ、新卒なら新卒で、中途なら中途で、一応採用ページはあるよね。そうです、採用ページこちらです。採用ページこちら。リアルすぎる。え、そういうのじゃなくて、そういうのを出しちゃうんですね。マジでそういう感じなんですね。マインドとかの話。マインド、まあまあそれいや一番大事だと思います。そういうページを見るのは最近多いですよね。ツイッターとかでもその X フラッグで一緒に働きたいけど、どう勉強しておけばいいですか。多いね。前中学生来た時もその質問あったね。あ、結構あのね、中学生が見学にスタジオに来てくれたりするんですけど、そういう時もね多いですね。なんて答えるんですか。まあ、なんか今自分がやりたいことに向かってちゃんとやった方がいいって話ですよね。だから中学生とかだと分かんないじゃん、それまでいろんなこと勉強するから。今やりたいことをやって、それがどっかいつか生きてくるよねみたいな話をするんですよね。今、習ってること全部ちゃんとやる、全力でやるみたいなのが結構大事な気がする。確かに、なんか結局さ、ゲームもそうだしさ、動画作るのもそうだけど、なんかこう面白いものを作ろうとか楽しんでもらいたいみたいな気持ちが多分、ずっと生活の中にある人じゃないとできないのかなっていう気はするから、なんかそれよりこうしっかり真面目にかっちりやっていきたいとかいう人とはちょっと合わないのかなとかは思うところはたまにあるけどね。まあ楽しませたいみたいなね。そうそうそう、なんかそういうエンタメ精神みたいなのがあるといいのかなっていう気はする。そうだね、真面目な答えですね。つい仕事のことになると。はい、続いてヨッシーさん。ヨッシーさん、ガブマル2世さんなど多数の方から1世どこだの質問です、皆さんは X フラッグに入っていなかったら何をしてたと思いますかという質問です。はあ、漫画家。おおお妹と漫画を描いてたかなと思う。へえ。でも声優じゃん。そうね、それってなれるかわかんないじゃないですか。真面目か。まあ確かにね。夢ではあるもんね。エステティシャン辞めてきたんで、気持ち変わんなきゃエステティシャンだったんですかね。そもそもほら X フラッグに来る前はミクシーやってたんですよね、新卒に入ってるから。だからそれをやってたんじゃないかな。結局なんかそういうアプリとか、そういう IT 系のサービスをやってた気がしますけど、ね、確かに言われてみればそうだよ、ね、うちらうちらそうだよね。そうそうそう忘れてたけど。なんかアプリ作ったり。続いての質問です。続いてウリミキさんからの質問です。ウリミキ、はい、4月で新社会人になったストライカーも多いと思うので、社会人の先輩として新入社員、新社会人の皆さんに一言お願いします。そんな先輩ってもの。絶対に太るから気をつけろ。間違いない。間違いないですね。それはわかる。1年で超太りましたもん。あ、そう、私入ってこキロとかになりました。めっちゃ言ってるから動かなくなるもん。なんか意味わかんない菓子パン毎日食べてました、ね、あのなんかうちもミルクフランスめっちゃ食べてた。まあなんか楽しめばいいんじゃないですかね。ね、なんか楽し、なんか、ね、嫌なことがあっても多分楽しいこととか、自分をよく言ってくれる人は必ずいるから、そういう人の方に耳を傾けて生きていくのが健康になるよね。ですね。その方がいいと思います。というわけで今回の春のお便りでした。はい、まだまだお待ちしております。
ですね、お便りまたたまったら開催されます、うん、はい、なので春新生活みんな楽しんで行ってらっしゃいませ、うん、いってらっしゃいませではバイバイ、バイバイ。